サービスしてしたあのいかがですかお客さんちょっと遊んでいかれませんか<お>私この店の店長のヨーダと申します今なら当店ナンバーワンの女の子をお付けできますよいかがです この店はキャバレーかい,いえうちはキャバクラになりますキャバクラかちょうでええわまだ遊んだことあらへんのでしたらこの機会にぜひ楽しいですよキャバクラわかった案内たのがその代わりちゃんとナンバーワンの子つけてくれ もちろんですさあどうぞこちらにお客様お待たせしました ナンバーワンジョーゆきちゃんですどうもゆきですよよろしくお願いしますお、およろしくなそれでは乾杯しましょうかお、おう こんなんでああいや別にええけどでもほんまにあんたナンバーワンなんかえ,えええ一応ただこの店に在籍してる女の子私を含めて3人しかいないんですけどねさ3人ちょっと少なすぎやろどうりでさびれてるわけやな はいちょっと前まではそれなりに繁盛してたみたいなんですけどファイブスターが現れてからはずっとこんな感じでファイブスターなんやそれ蒼天堀ファイブスター蒼天堀のキャバクラを牛耳っている人気キャバクラ店5店舗のオーナーたちの総称です彼ららが天堀に出店してから この辺りにたくさんあったキャバクラはどんどん閉店に追いやられてしまって閉店ってどうしてやそんなに人気なんかそのファイブスターっちゅうやつらの店はもちろん古店舗はどれもすごい人気ですただ閉店に追いやられた理由はそれだけじゃなくてそれだけじゃない何や簡単に言うと 嫌がらせですかね。嫌がらせ。もう嫌がらせするのもいい加減にしてくださいよ。<ん>毎日毎日朝から晩までいたずら電話したり営業中に騒いで邪魔をしたり、もううんざいですよ。健全な勝負で負けるなら納得しますけど、こんなやり方卑怯ですよ。<laughs> <laughs> 失礼な人ですねその嫌がらせをやっているのが我々だという証拠はどこにあるんですないでしょうなんやあいつあれがさっき言った蒼天堀ファイブスターですよほうあれがあいつは蒼天堀ファイブスターの一人クラブマーズ店長の日野という男です グラブマーズはこの辺りのお客さんをほぼ独占しているお店で近所にあるうちの店に圧力をかけ続けているんです<う>証拠なんかないけれどあんなひどいことをやるのはあんたたちに決まってるだろううちの店が立ち退けばこの蒼天堀のキャバクラが全てファイブスターのものになるあんたの狙いはそれなんだろう なんだそこまで分かってるんですかなら話が早いさっさと立ち退いてくださいよもちろん今ならそれ相応の立ち退き費用と謝礼はお支払いしますよただこれ以上立てつくようなら話は別ですがね <laughs> こんな薄汚れた店に 金を出してやると言ってるんだ悪い話じゃないでしょ断るあんたらのせいでどれだけの同業者たちが苦しんだと思ってるんだあんたらみたいな卑怯で汚い連中に蒼天堀は独占させないさすがはかつて人気店だったサンシャインの店長他の店のように簡単には落ちないみたいだ まあい今日は引き上げましょう。ただ、次会う時には結論を聞かせてもらいます。な何度来ても同じだ私の結論は変わらない、はあ、頑固ですね。まあそう言わずに、またご挨拶させてくださいよ。<music> ああ そうだそういえばあなたの娘さん東京に住んでいらっしゃるんですねいやかわいくてびっくりしましたよいやそれにしても心配ですよねあんなかわいい娘さんがもし万一、誰かに襲われたりしたら お前娘に何かする気かさあ私は別に何もただそういうことをする輩がいないとも限らないですよねこのご時世ですからくれぐれもお気をつけてではまたお伺いしますよクソ <laughs> 私はどうすればいいんだ 店長、うんはあ…どうすればいいんだろういろいろ大変みたいやな店長あお客さんすみませんお恥ずかしいところお見せして <laughs> 気にするなそれにしてもなんなんやあいつそ天堀ファイブスターだったか なんであんたの店をそこまで狙ってるんやソ天テンボリ・ファイブ・スターはお互い手を組んでソ天テンボリのキャバクラを全て自分たちの店だけで独占しようとしているんです。もともとソテンボリにはキャバクラという勢いのある新しいビジネスの波に乗るべくたくさんの店が出店していて栄えていました。しかし彼らファイブ・スターは手段を選ばず 金を使った引き抜きや嫌がらせ暴力による圧力などで次々と他の店を飲み込んでいきましたその結果そ天てりに残っているキャバクラは彼らの5店舗とうちだけになってしまったんですなるほどなそうなりゃ確かにあんたの店を乗っ取って完全独占したくもなるわなしかし なんであいつらはそんなことをしてまで蒼天堀を独占したいんや詳しいことはわかりませんが噂では蒼天堀のキャバクラを独占することでキャバレーを潰す力を手に入れたいらしいです。キャバレーを潰すはい。なんだかんだで夜の街でいまだに大きな力と金を持っているのはグランドなどをはじめとする大型店キャバレーです。彼らはそのキャバレーを打ち破り。 支配することでそこに渦巻く金や利権人脈などをごっそり手に入れたいだから信仰勢力であるキャバクラを完全独占することでキャバレーに対抗する力を手に入れたいんだと思いますなるほどなキャバクラだけでなくキャバレーまで独占できれば実質的に町全体を支配しコントロールすることも可能かもしれん ええ、でもそんな野望のために我々がひどい目に遭うなんて納得がいきませんあいつらに屈することだけはしたくないでも度重なる嫌がらせと圧力で正直営業どころじゃなくなっていましてお店もこの通りひどいものでしょうまあお世辞にもいい状態とは言えんなこれでもう少し前までは この地域のキャバクラでは1、2を争う人気店だったんです。でも、あいつらによる店内での迷惑行為の連続で、お客さんも離れてしまいましたし、女の子もほとんど引き抜かれてしまいました。このままでは、いずれにしても近いうちに、うちの店は潰れます。もう、やつらの要求を飲むしかないんですかね。あんなやつらの悪事に屈してしまうのは。 すごく悔しいんですがしゃあないな店長俺が手伝ったるわ<え>実は俺はファイブスターが狙っている キャバレーグランドの支配人なんやえええー、グランドの支配人って確か敏腕とおばんのあなただったんですかまあな俺としてもそのファイブスターとかいう奴らにこれ以上力をつけられても困るし何よりもまずそいつらのやり方が気にくわ俺と一緒にこの店を立て直してあいつらを逆にぶっ潰したので いいんですかグランドの支配人さんがこんな寂れた店に協力してくださるなんて困った時はお互い様やそれに俺もキャバクラ中業務形態に興味もあるからないろいろ勉強させてもらうであ,ありがとうございますお客さんおっと自己紹介がまだやったな魔人魔や一応、頑張ろうで。 マジマさんですね。何とぞよろしくお願いします。あ,あ、ええ、なんやって？ あのー。 いらっしゃいませ、お客様いらっしゃいませ

ご延長はいかがでしょう。ありがとうございます。めっちゃ嬉しい。お願いします。サンシャインの四分の一か。ありがとうございます。

こちらになります。失礼いたしました。<laughs> かわいいな。楽しいな。いらっしゃいます。 すてんだよ。なさいサービスいたしますので。<え><礼>お願いします。ご延長はいかがでしょう。ありがとうございます。い,いらっしゃい。まいごゆっくり。 サンシャインの、ね、すいタイプだよ。お願いします。ご延長はいかがでしょう。ありがとうございました。お願いします。ごめんなさい。ご延長はいかがでしょう。申し訳ございません。 ありがとうございましたありがとうございました Hi <ス>おい Yeah.